50年ほど前まで国立の農村地区では賽の神どんど焼きが行われていました。お正月に飾った門松やお飾りを集めて田んぼにかまくらを作り、この中で遊び、最後にこれを燃やすというものです。最近になってこの行事が復活されました。1月14日谷保第三公園で催されたどんど焼きを紹介してみましょう。歌を歌ってくださったのは松本秀さんです。この歌は谷保地区に昔正月に歌われたわらべ数え歌です。松飾り松飾り二つとや双葉の松の色の良さありゃ色の良さ三階松の上総山上総山三つとや皆さん子供たちゃ楽遊びありゃ楽遊び穴一個ばかり羽をつく羽をつく四つとや吉原城路主は手まりつくありゃ手まりつく手まりの調子も面白や面白や五つとやいつも変わらぬ年男ありゃ年男お年も取らずに嫁を取る嫁を取る六つとや無理に結んだ紐だすきありゃ紐だすき雨風吹いても溶けやせぬ溶けやせぬ七つとやなかなか冷たい雪草ありゃ雪草明日の勝負に勝ちましょう勝ちましょう八つとややわらめでたいこの春をありゃこの春をみんなで楽しく祝いましょう祝いましょう九つとや心は必ず高く持てありゃ高く持てたとえ身分が低くとも低くとも尊や時祖先の教えをばありゃ教えをば守りて尽くせよ家のため家のため
見てるから。